どうもこんにちは、くみひろです。さあ今日は歴戦記に皆様強いとお嘆きではないでしょうか。僕もですね、初見の時総見できまして20分かけました。いやもうめちゃくちゃ大変だったよ。今日は本当に誰でも簡単に5分張りで歴戦キリンをソロで倒してしまう、まあ、お供はついてますけどね、という方法を紹介したいと思います。ちょっとねライトボウガンとかその辺が使えないと厳しいかもしれないんですけども、ちょっとだけ練習すれば大丈夫だと思うのでぜひ試してみてください。ちなみに防具構成はこんな感じで、装備構成、こんな感じでレースバスター2、オーグヘルムアルファ、レウスメールベータ、カイザームベータ、オーグコイルベータ、オーググリブベータ、あと攻撃の5石がついてるんですけど、この防具はですね1個前かな、まあ、ちょっと下に URL 貼っておきます。動画で紹介しているのでよかったら詳しく言っているので見てください。今日は雷耐性をつけていきます。これはあくまでも保険ですね。でハンターランク49で多分みんなつまずいてると思うので、今回は総意は体力の総意のみ使うことにします。耐雷がある人はそれをぜひ持っていってください。でお供なんですけども、こちらもねできれば守りの大盾、これを持っていってください。これがあるだけでね、もうガンナーでソロでやるときは全然効率が違います。では実際にクエストを受けていきましょうか。ちょっとね任務のクエストがもうないので、調査の方で失礼します。どっちがいいかな、まあ、どっちでも変わらないんで報酬が多い方にしましょうか。報酬が多い方をさらに激運チケットを使ってブーストしていくとね、いや報酬5万か、10万もらえるじゃん、やったね。6分で10万だって、まあ、激運チケット使いますけどね。でご飯の方なんですけども、まあ、HP マックス飯がいいのかなと。耐性がついたりとか防御術がついたりとか、まあその辺はですね日替わりとかなんで、あとご飯のそのあれですね、その取ってる量とかにもよるので、まあおすすめでいいかと思います。でアイテムの方なんですけども、残裂弾を打ちます。だからむしろ残裂弾のみ打ちます。で残裂のみも調合分持っていってください。これ60個あれば多分足りると思うんですけどね、足りなかったらまたキャンプに帰って補充するということで、はい、ということでじゃあこれでいきましょう。はい、ではキリンさんとご対面いたしましょう。お、もういるじゃん。俺か、歴戦の時はここにいるのかな。ちょっとここにいるのは初めてだけど、まあ普通にもうねバンバンと角にめがけて撃っちゃってください。あともう早速体力の相違は来てってもいいかもしれないですね。もういきなり体力の相違は来ちゃってください。あ、追いはぎ間違えてすいません、間違えて追いはぎ来ちゃいました。体力の相違来ます。でこれがあるだけでワンパンを防ぎます。うん、で HP も200あるんで今自分は、まあよっぽどワンパンはないと思います、歴戦でも。で雷耐性も積んでるんでね。であとはまあこういう風にしっかり避けていって、相手の行動が終わった後に、あと、角に当てていく。まあ、顔ですね。角とか顔。この辺でいいなら大丈夫です。もう首元とかでも大丈夫です。こんな感じで。多分そうすると、足でも今頭に当たってますね。13っていうクリティカル出てるんで、これ弱点部位に当てると 100% クリティカル防具なんですよ。なので、もう、がっつりダメージがあります。おー、で、倒れたら、これコツですね。まずこれ、丸で設置します。まあ、2個ぐらいでいいかな。で、殴る。これ、ま、三角と丸同乗し、これ殴る。こうすることによって、スタンチも溜まるんですよ。で、もうあのね、5、6回かな、もうちょっとかな、殴るとですね、スタンします。なので、またそこで、残裂をどんどんぶち込んでいくという。そういう感じで、もうこれのループですね。まあ、あとは、ケツとかでも全然大丈夫だと思います。で、ちなみに猫ちゃんが大盾なので、割かし猫ちゃんの方を狙っていると思うんですけど、まあ、ちょっと残裂で、こっちの方がね、手数が多いので、結構こっちに狙ってきてますけどね。まあ、あとはしっかりとエイムをこうやってね、合わせていって、で、冷静になりつつ相手が攻撃した後に、こんな感じでね。うん。で、避けていく。はい、これね。で、こんな感じでもうゆるーくやってるだけで、本当に5分割いけます。まあ、これをね、ちょっと多分5、6分見ていただくことになると思うんですけども。で、まあ、倒れたら設置して、で、殴ると。このね、下にやる地雷がなかなか強いんですよ。で、ちょっとね、上級テクニックにはなってくると思うんですけども、こういう時にリロードするじゃないですか。リロードしてる間に、ショートカットで調合しちゃいます。そうすることによって、より効率的に、弾をね、切らさないようにななります、ね。できますね。で、こういう時はもう本当に冷静に、じーっと動かない。じーっと動かない。ああいうラインのやつはね。多分もう負けて勝てねえよっていう人はここに行き着いてると思うので、なんとなく敵の行動を把握しているっていう前提で行っちゃってますけど。まあ、あとは本当に、ライトボウガン使ったことないよっていう方でも、多分できるんじゃないかなと。自分もねライトボウガンねこれ使ってるのね多分10回目ぐらいかな、本当にそれぐらいなんですよ。なのでもう皆さんその辺はエイムは頑張ってください。あとライトボウガン今回ねとても使いやすいので、あやばい、とても使いやすいので、まあなんとなくいけるかなと。あと前足とかに当てても残裂は弱点に座れるっぽいんで、うん、そうですね、弱点に座れるっぽいんで、よっぽどお尻に当てない限りはよっぽど通ります。はい、こうやって避けていって、でお尻にちょっと当てたいな。今後ろ足に行ってますね。これがどうなるか。いや、やっぱり後ろ足とかはダメですね。
前足の方とかは全然いけます。なので結構ガバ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 エイムでも大丈夫です。まあ俺はもうアイムなんて無理だという人はね、前足狙いまくってください。さあここも設置していき、そろそろスタン入るんじゃないかなと思うんですけど、ちょっと角に当たってるかな。もう一発入れたいな。あ、撃つ、危ねえ。今のは無茶なんで真似しないでください。今のは真似しないでください。さあどんどんいくよ。さあそして調合もしていき、まあよっぽどですね、よっぽど、うん、外しても大丈夫。キャンプにね戻ればアイテムはたくさんありますから。よいしょ。体力の添いが切れたらですね、本当は脱いだ方がいいのかな。これはこれのね仕様がいまいち分かってなくて、着たままでも復活するのかどうかっていうのね、ちょっと検証しないんであれですけど。さあさあさあ当たってないね。よいしょ。もうこんな感じで、もうずっとこんな感じでいきます。でできれば敵の行動はね見極めれた方がいいんですけども、まあこの辺もね慣れな部分があるんで、あ逃げますね。ちょっとスタンしてほしいな。よし、スタン来ました。こうやって殴ってるとスタンします。であとはうんすいません、こうやってな打ちまくる。ドンドン、これもガバガバで大丈夫もうガバガバでいきます。で多分逃げるので、逃げるかな、逃げるよね。あそっち行くのか。さあさあさあ、これもね逃がさないようにしっかりと当てていく。で多分こけるんですよ。こけるかな。あーこけなかったね。結構ねあれうまく当てているとですね、いきなり上から降ってきます。このツタ、今回は下行ったんであれですけど、あっち上行くときあるんですよ。上行ったときにツタ登ってるときに残裂がザクザクしてザクザクしてザクザクしてですね、落ちてきたでしょ。そうしたらまためちゃめちゃ隙ができるんで、転倒と同じことになるんで、もうそれはねもうボコボコに殴ってください。めちゃめちゃ楽しいですよ。多分よっぽど大丈夫だと思います。頑張ってください皆様。もし勝てなかったらね、バンバン、あーこれは今ダメですね。今の悪いところですね。しっかりと敵が攻撃するときはこうね照準を外してください。そうしないと前しか見えないんで、危険です。今のは失敗ですね、完全に。まあでも失敗例が 見せれて大丈夫、よかったかなと思いますけど。よし、よし、これもう殴んなくてもいいんですけどね。1、3ぐらいしか多分取れないと思うんで、ただ弾の節約になります。あと殴ってる時も調合できますこれまあ結構ね、この辺はまあ上級テクニックって言っていいのかな。忙しくなるんで手元がどうしてもこうねてんやわんやしちゃう時があるんでね、慣れない時は使わない方がまだ吉かもしれませんね。しっかりとこうやって敵が逃げた時とか、なんかこうね安静にできる時のみやった方がいいかもしれないですね。さあもう終わりましたね。これで今5分張りなんですけども、ただ逃がさないようにここでしっかりと残裂当てていきたいところ。本当はもうね逃がして寝かせて爆弾っていう手もありなんですけど、まあこれをずっと繰り返すだけなのでよっぽど大丈夫なのかなと。うん、危ない危ない危ない。よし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 、ほいほいしょ。もう死ぬんじゃないかな、もう死ぬ。うん、よっけよっけよっけ、お疲れ様でした。こんな感じで本当に弾が当てれれば誰でもいけます。これただマルチでやるとですね、残裂は味方を吹っ飛ばしてしまうんですよ。そうなるとねちょっと邪魔くさいなって言われちゃってキックされたりとか、まあ二度と一緒に勝ってくれなくなってしまうので、それはねやめた方がいいと思います。でさらにキリンなので、まあ角にうまく当てていったとしてもマルチではこうね、味方に当ててしまう確率が高いのであんまりおすすめしません。なのでお友ちゃんとね一緒に行くのがいいのかなと。うん、もう本当に何分だろうな、多分6分ちょいかな。うん、6分9秒ですね。でね、5分行きたいんですよ、自分これ。5分行きたいんですけど、これもうね、かれこれ何回目ぐらいかな ?5 回目ぐらいかな、一応リハーサルはしてあるんですけど、いまだにね、5分台は切れないんですよ。5分48秒ぐらい、早くても。それぐらいなんですよね。なので多分、鬼人薬とか、種とか、粉塵とか使って、まああとは、そうだな、スキルの見直しが必要なのかなと。このね、ライトボウガンのこれ、丸尾で地雷をピッて設置するやつあるじゃないですか。あれがですね、まあ強い。まあ強いんですけど、それの火力を上げるスキルがあるんですよね。だからそれをつければ、さらにタイムが縮まるのかなーなんて思ったりしますけどね。いや、報酬もなかなか美味しいですね。お!これ風化して出たんじゃない?うん、風化出たね。やったー出た!さあ、ここですよ。ガチャですよ、ガチャ。頼むぜ!でかいの来い!あー、ゴミ!はい、ということで皆様、少しでも参考になって、ね、挑戦してみて勝てたという方は、ぜひご一報いただけると、僕嬉しいです。ということで皆様、次回もよろしくお願いします。おー!×2チケットやば!めっちゃお金もらえる!